はいどうも、アニマルアグリアンテナシランです。今回はですね、ボールパイソンのサイズアップについて話していきたいなと思います。まあね、僕自身ね、初心者、飼育してまだちょっとしか経ってないんですけど、まあやっぱ初心者の時というか、まあ今もなんですけど、やっぱりサイズアップの時期ってなかなか分かんないですよね。やっぱり飼育して慣れていったら分かると思うんですけど、最初ってどれぐらいの時にサイズアップしたらいいのかなとか、サイズアップして食べてくれへんかったらどうしようとかあるんで、なかなかサイズアップに手が出せないというか、サイズアップできないと思うんで、今回自分がまあ1匹なんで、ほんと個体差はあると思いますし、食べる食べないとかはほんと個々であるんですけど、一例として我が家のボールパイソンのサイズアップの基準を紹介したいと思います。それでは早速やっていきましょう。今与えてるマウスはこのアダルトマウスを与えております。でですね、このアダルトマウス1匹の重さが約 30g ですね。よくアダルトマウス L とかで売ってるぐらいのサイズですね。今こちらを与えているんですけど、それの基準を説明していきたいと思います。それではまずこのうちのボールパイソンの今の体重を測っていきたいと思います。よいしょ。おー、 277g、 もう少しで300いくところですね。でですね、この子がね、そのサイズアップした時の体重をお伝えしたいと思います。まずですね、この子を最初飼育し始めた時は78g、 76-8g だったんですけど、その時はね、ファジーマウスから餌は始まりましたね。そっからホッパーにサイズアップするんですけど、ホッパーにサイズアップした時の体重はですね、約 110g を過ぎた頃でしたかね。 100g ぐらいからもう余裕出てって、家のファジーを食べきった後にホッパーにしたところ食べてくれるようになったんで、 110g を超えたあたりでうちの子は食べ始めましたね。多分 100g 超えたらホッパーマウスぐらいは余裕で食べれると思います。でこの子、今アダルトマウスを与えているんですけど、 30g のアダルトマウスは 250g を超えたあたりでしたかね。 250、240、50を超えたあたりに与え始めました。まあね、結構スッと食べてくれたんで、多分もうちょっと体重が軽くても食べれたと思います。でですね、まあボールパイソン、よくネットでですね、どれぐらいなったらサイズアップするべきかっていう目安っていうのがあるんですけど、まず1個はですね、この胴ですね。この胴の部分の一番太い部分がこのマウスの大きさよりも太かったらこう食べれるんですねっていう目安が1つと、もう1つはですね、このボールパイソンのこの頭の部分ですね。この頭の部分の前からここの首の付け根までの大きさがですね、マウスの同じく鼻先から首の付け根までの大きさよりも大きかったら食えるっていう、その2つの見分け方があるんですね。でまあ、うちのボールパイソンはどちらもクリアしてたんで与えることにしたんですけど、まあでも個体差があるんで食べないっていう場合もありますし、うちの子はですね、ちょっとアシストじゃないと食べてくれないような個体なんですよ。ちょっと一回アシストじゃなくて自分から飛びついてくれるようになったんですけど、またちょっとサイズアップした時にね、ちょっと食べれるようになってすぐにサイズアップしちゃったんで、ちょっと怖かったんかな、怖がって食べなかったんですけど、飛びつきはしなかったんですけど、アシストでちゃんと食べてくれたんですけど、そのアシストで与えたんで、やっぱ飛びつく飛びつかないっていうのは個体差があるんで、食べてはくれます。食べれる基準としてはそれぐらいですね。僕の飼育した中では 110g を超えたらホッパーマウスにサイズアップして、で 240-50 ぐらいを超えたらアダルトマウスに大きくするっていう感じですね。まあこれがね、サイズアップ絶対しなきゃいけないとかそういうわけではないんですけど、やっぱサイズアップした方がね、大きいサイズの方が栄養価が高いんで、結構その大きくしたりとかする上ではやっぱり大きく育てたいなっていうなら、やっぱサイズアップは必須項目なんですね。なのでですね、
そういうところを見ながらサイズアップっていう目安を考えていくんですけど、やっぱりねこのさっき言ったような頭の大きさとか胴の太さとかマウスを買いに行く現場にこの子を持っていけたらね一番わかりやすいんですけど、そんなことできないですしね、なかなか。まあできるところもあるかもしれないですけど、でもやっぱり難しいですし、専門家の目とかもどれぐらいなら食えるかっていうのは初心者の人はやっぱり難しいと思いますんで、その体重っていうのも一種のサイズアップの目安として測っていくっていうのも大切かなって思います。ということでね、今回こんな感じでボールパイソンのサイズアップ、餌のサイズアップについて喋ってみました。結構初めての解説動画でちょっと慣れないところとか ありましたし、もし間違えてるような意見とかあれば、指摘してほしいですし、こういうのもあるよとかいう意見もあればどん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 コメント欄に書き込んでいただいてほしいです。それでね、皆さんの意見が共有できたりとかしたら、そういう場にできたらいいなと思います。ということでですね、今回の動画よかったらグッドボタン、そしてチャンネル登録の方お願いいたします。この子もまた動画に出していきたいね。ということで今回の動画終わります。それじゃ、バイバーイ。